すいません。なんか溶岩がすごいこぼれてきてます。あ、死にますよ、あなた。そんなダンス踊ってたら。いや、気づくのが遅いって。みんな海に逃げてる。嘘でしょ？いや、嘘でしょ？いや、泳いで逃げんのは無理よ。だってどこまで泳ぐかわかんないんだよ。サメに食われた。いや、かわいそうだろ。あいつかわいそうだって。止まってやれって。やべ。サメ。すいません。ごめんなさい。いや、こいつら、仲間意識ゼロじゃん。あんなさっき団結してたのに。